4番線の電車は通過電車です。ご注意ください。今度4番線の電車は27分発名古屋方面東岡崎行き普通です。
電車です。ご注意ください。
番線の電車は知立方面の東岡崎行き普通です。ご注意ください。4番線の電車は通過電車です。ご注意ください。6番線の電車は知立方面の東岡崎行き普通です。